したら朝日ポン酢、パセリは畑から取ってきたものを洗って袋の中に入れてすぐ冷凍しました。その後凍ったら粉々にします。今日もお肉なしです。オクラとナスとかぼちゃと、ちょっと虫いっぱい食べてますけど、空心菜と、これが、オクラの花いっぱい入ってます。豊水いただきました。一つ一つが大きい。りかん。飲み終わった黒豆茶をお米と一緒に炊きます。黒豆ご飯。梨一つ切っただけで
こんだけの量になりました。丼いっぱいあります。一人じゃ食べきれませんね。すごいいっぱいある。このまま垂れずにね、倒れずにこっちは行ってほしいね。これは大丈夫です。大丈夫かな。
ってなったから出たらうまく